準備は良いか？たまや。期間限定イベントプクフダガチャ登場。推しの忍ぶ夏の風物詩。花火をタップして服を消去し、同じサイズの服を補充するよ。ほらほら、目いっぱい楽しんじゃお。期間限定イベント福札ガチャに登場。晴れ川翼夏の風物詩。ランダムに選ばれた2種類の服をサイズアップさせるよ。トイレ、いつも物語シリーズプクプクをご利用いただきありがとうございます。近日開催のイベントに先行してピックアッププクフダガチャを開催しますということでですね、なんとですね、ガチャ、私の運を頼りなさい。ねえ、というわけでですね、新しい服が登場だぜ。ねえ、いや、推しの忍ぶ、ねえ、忍ぶちゃんと、あれ、羽川ないや。ねえ、羽川がピックアップボーナスらしいよ。ねえ、花火をタップで服を消去し、同じサイズの服を補充するよ。これめちゃくちゃでっかい服を作ってタップで消去したら、またでっかい服が入ってくるから強えんじゃね。ねえ、トイレ最後に引きましょうね。さあ、トイレ今夜もこんばんは。プクプクのお時間です。ところで、ところで、物語シリーズとはあまり関係ないんですけれども、夏目友人帳9月29日公開です。というような紹介のね、音声をよく聞く感じになりましたけれども、夏目友人帳、夏目友人帳そんな関係なくねと思った君。確かね、同じ配給がハニプレックスさんだったと思うんですけれどもね、そういうところでちょっとつながりがあるんですけれども、ね、そんな感じで夏目友人帳の公開も迫っておりますが、続きをやっていきましょう。さあ、週が変わってですね、ね、配信から2週目に入って、クラスがね、移動しましたね。前回600何点だっけ、800か、800何万点でですね、10何位だっけ、一時期20位まで上がったんですけれども、今回500万点で598位からスタートです。ね、もうだいぶ確立されてきたんじゃないかと思うんですけどね、稼ぎ方がね。ね、今回何やりこっかな。最近お気に入りのおいくらさんでいきますか。ね、ストーリーとりあえずクリアできればいいですからね。ね、というわけでですね、ちょっとやってしまってるんですけれどもね、まだちょっと手違いで録画されていなくてですね、どこまでやったかちょっと忘れちゃったよ。どこまでやったっけな。ねえ、どこまでやったか忘れたので、もうラスト見ちゃいましょう。ねえ、ラストいきますか。ね、このステージではですね、このカニに乗られたヒタギさんの服が出てくるらしいんですけども、多分ね、高得点を稼いでる人はこのステージで稼いでるんじゃないかとね、思っておりますよ。というのですね、このカニ服が弾けるときに、周りのサイズをですね、プラス5するんです。これによって見た感じでおいくらさんがめっちゃでっかくなるっていう。ねえ、それであのでっかくなった服が弾けると点数がめっちゃ伸びるので、多分高得点取ってる人はこのステージで使ってんじゃないかな。ね、動画撮ってる時はあのストーリーを進めようと思ってやっているところあるので、あんまりね適当にやってるんですけども、そもそもね、死ぬ服の数が多くて馬より繋がんないんですよね。
かしこう、そろそろ新しい種類の服が欲しいな。せっかくだから新しい種類じゃ当たんないから。おっと、ラストボーナス。やっぱりでも200いきそうですね、これ。諦めますね。え、私はストーリーを見たいだけなんだ。僕はストーリーを見たいだけなんだ。ねえ、ちょっとどこまでやったか忘れちゃったんで、最後やりましたけども。しかし、おいくらさんで200万点取ったら今何位ぐらいにあるんだろうね。いまだにね、なんかあの、物語シリーズぷくぷくって、iPhone のアップストア、アプリストアで1位なので、ストーリー見たから出ないのか戻りますか。アップストアで今だに1位なので、多分、すごい、ね、数の方がやってるんですけども。いや、でも200万点取っても172位か。A クラスもね。ねえ、これ各クラスごとで点数なのかな。A クラスで1位になっても S クラスがさらにいるってことだもんね。でも、ちょっと待って、おいくらさんで500万点取ってる人って世の中にいんのかな。でもおいくらさんで500万点以上取った人、先週、初週に取った人って何人ぐらいいるんだろう。ねえ、なんかね、私のこう、パズル力っていうかでは、ガハラさん以外、言っても300万点ぐらいなんですよ。ねえ、なので、どうやってんのかな。おいくらさんで500万点いった人とか見てみたいね。ねえ、といった感じです。ね、今回もう一個ストーリーを見ていきますか。実はですね、ひたぎクラブが終わったので、ね、こちら、迷いまいまいが公開されております。僕も公園でぼーっとしていたい。これはこれは。犬の死体が捨てられた。ひどくね？なんだ、荒垣くんじゃない？だいぶ辛辣じゃない？何よ、ただの挨拶じゃない。冗談よ。いや。それとも何？ウブの荒垣くんは私のチャーミングな私服姿に見とれちゃって、私服の瞬間ということ。迷い迷いの記憶、あえて突っ込まないぞ。母の日に妹と争いを起こした荒垣小読みは、家に居づらくなり、一人見知らぬ公園で佇む。偶然その場を通りかかった戦場ヶ原ひたぎは、暴言とともに、荒垣にとある申し出をする。エリアクリアでプクフタガジャケット。ねえ、だが今回はおいくらさんだ。おいくらさんだ。さあ、始めましょう。ねえ、おいくらさんはな、キャラ属性で言うと何なんだろうね。オールツイン。オールツイン。いやー、やっぱ消しづらいな。ようやっぱ消しやすくなってきた。これ何種類出るんだろうね。1、2、3、4、5種類。5種類消しづらいな。3種類ぐらいになるんだが。袋パックスが減るアイテム使っても4種類ぐらいありますよね。ねえ、なんかめっちゃ数増えたな。真ん中に向かって走っていくとこう連鎖っぽくなるね。あ、使わなきゃよかった。今23万とか入んなかった。これもとにかくプロを大きくすればすげえ点数伸びるってことなのかな。なんかね、服のサイズが10になると弾けて点数確定になるので、ということは、はじけさせないで10以上にすれば、すげえ伸びくってことね。でもそんなのって、なんだっけ、推しの、ん？それにしても、
見惚れるの惚れるってすごい言葉よね。見とれるか。知ってる草冠に言って書くのよ。私の中では草冠に明るいに思いの上、さらに打ち上げの上、口づり、もう長い。メイドトレとか、猫耳トレとか、ねえ、これは名シーンの前振りなんですね。前に見た私服とは、随分印象が違ったから、びっくりしたんだよ。ねえ。なんだろうね、個人的ではあんまり、ガワラさんにはこう、ティンとは来てないんですけども。ねえ。物語シリーズのキャラで一番ティンと来るキャラって何かな。羽川さんかな、やっぱり。ね、というわけで今回はここまでにしたいと思います。じゃあ最後にガチャ引こうかな。いや、お楽しみにガチャだぜ。つったってね、確か福札ガチャ引ける札2枚ぐらいしかなかった気がするんですけど。ね、2枚あるね。さ、2枚引いて、どっちかピックアップ当たったらすげえよね。別になんかピックアップじゃなくてもいいんですけど、何かね、違う種類の服が欲しいですね、そろそろ。さ、かぶんないで出てほしいな、せめて。お、かぶんなかった。僕の名前はよっちゃんだ、よっちゃん。よろしく。僕は決め顔でそう言った。すげえ、よっちゃんだ。僕は決め顔でそう言った。さ、さすがにもう一枚買うんじゃないかな。お、かぶんなかった。やったぜ。精一杯頑張らせていただきます。よしよし、ピックアップは当たらなかったけど、かぶらなかったのでよしとしましょう。ねえ、これでさらに2種類増えましたよ。さ、戻りましょう。ね、コレクションだったかな。ねえ、リストの3分の1が埋まった形になりますかね。何個あんだろう。 C2 が4、30、4、4、16、4、5、20、23枚のうち 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、 半分埋まった。ねえ、やったぜ。なんかね、服をひたすら大きくして点数稼げそうってことは、なんだっけ、あの人がいいんじゃないかな。ねえ、あの人ちょっとど忘れしちゃったんだけど、ねえ、あの宇宙空間に広がる暗闇のようにみたいなことを言ってた人。なんだっけ、名前ど忘れしちゃったな。次までに思い出しておきます。それではまた次の動画で。